んにちは。週間のお天気をお伝えします。この先1週間は冬型の気圧配置が続いていきそうです。まず年末31日ですけれども、北日本方面は低気圧が発達しながら通過する影響で暴風雪となるところもありそうです。こちら大荒れの天気となりますので注意をしてください。その後元日ですね、1日見ていきますと、このように日本海側のエリアを中心に雪や曇りのマークとなっています。初日の出は太平洋側のエリア中心ということになりそうです。その後2日、3日と